にちは。こんにちは。イケてるニュースのお時間です。本日もイケちゃんをコメンテーターにお招きしております。いや、イケちゃんですよ。今誰、隣に誰いるかなって今思いましたよね。はい、どうぞ。よろしくお願いします。ご視聴よろしくお願いします。はい。はい、それでは早速、ワンダーボール横浜のトピックです。スタッフライブというのが定例化されることになったそうですね。そうですね、定例化してたんですけど、あまりお知らせする機会もなかったので改めましてということで、実はうち働いてくださってる皆さんの中にミュージシャンの卵だったりミュージシャンの方が現にいらっしゃいまして、その方たちをフィーチャーしながらですね、まあ、うちでライブをしていただいて、まあ、みんなに知っていただこうというのが目的でございまして、先日は3月12日のお昼にですね、金田東子さんというですねサックスの方がいるんですけど、その方の4人組のバンドだったりだとか、来月4月にはですね29日のお昼ですけど、リエピーのですねバイオリンのコンサートが、コンサートというかライブですねがございますので、ぜひホームページチェックしてみてください。お願いします。大丈夫ですか？はい、大丈夫です。そこだけアピールしなくて大丈夫ですか？はい、大丈夫ですか？はい、はい、クラリネットと、今回そうですね、はい、クラリネットですね、はい、はい、あと誰ですっけ、ピアノですね、はい、はい、何の曲やるんですか？まだ決まってないんですけど、決まってないですか、はい、決めていきましょうね、そうですね、はい、色々、はい、楽しい曲をやりたいと思います。楽しいですね、はい、はい、続いて七日ランダーベースと喫茶かなでの共同プロジェクト、日吉レモンプロジェクトというのがあるんですけども、そのレモンズプロジェクト、あ、違う、レモンズのキックオフ会が開催されるそうですね。はい、3月19日の午前中なんですけども、期日ワンダーベースの方でですね、レモンズっていう、まあ、その要はレモンとフレンズっていう、まあ、造語なんですけどね、レモンズっていうのを勝手に作りまして、日吉レモンプロジェクトを支えてくださる皆さんのメンバーなんですけど、その方たちの年間何をしていこうかみたいな話し合いをちょっとそこでするつもりで、実はこの日吉レモンプロジェクト、今までこういろいろお話ししてきて準備してきてるんですけど、そこで初めてこう一つ形になるようなイベントになっております。一般の方のご参加は不可なんですけども、今からでもそのレモンズに加入してですね参加したいという方はぜひ連絡ください。僕にでも何でも、はい、よろしくお願いします。はい、先日神奈川新聞にも、そうなんですよ、神奈川新聞のバスストップっていう場所、結構デカデカとここに今記事出してますけど、こんなような感じで載せていただきましたので、まあ、ますますね、今後レモンズに目が離せないというようなところですね。はい、ありがとうございます。続いてワンダーウォール横浜レッスンスタジオのトピックです。来ましたね、はいはい、先日2日間にわたり発表会が無事に、そうですね、しましたね。まあいろいろ僕の個人の SNS なんかにも投稿はしたんですけどね、一言で言うと、まあ感無量ですよね。やっぱり1年の集大成で、こうコロナ禍の中で自由に練習ができない皆さんの中でもですね、発表の場があって、で発表というよりはなんかもう自分の全てをさらけ出すみたいな日だったんですよね。だからリエピの生徒さんもですね、ちょっと僕実は素晴らしいなという思う生徒さんもいてですね、まだ何歳ですか？5歳、そうですね、5歳、5歳ですよね。だすごいなと思って、バイオリンなんですけど、やっぱりこうもうすでにこうミュージシャンオーラがね出ているような感じだった。まあ代表講師の関口さんとですね、後日談みたいなのもちょっと投稿しますんで、ぜひ全貌を知りたい方はそちらもチェックしてみてください。はい、はい、お願いします。それではいけて、あ、ということでですね、あ、リエピさん、はい、実はですね、こちらのアシスタントのリエピさんですけど、3月末で卒業することになりました、アシスタント、うん、というか、まあプラスライブだったりだとか演奏系ではご協力これからもいただくんですけど、一旦そのまたね、ちょっと別のステップアップということで、今回 YouTube のアシスタントを卒業するということで、本当にありがとうございました。ありがとうございました。こちら花束ですね、これこっち入れてスタンプで、スタンプで。あれ始めたのいつでしたっけ？いつ、え、あれいつっけ、あれ YouTube、 コロナ禍、あれいつだ、またの今年、最初から言ってくれたよね、最初から、あの時から、まあ微妙な時期あったけど、そうそう、で、あれからまあ2年、ん？ 2 年ぐらいか、そうだよね、うん、2年ですね、大変でしたね僕らの相手するの大変だったと思うんですが、楽しかったですありがとうございます、本当にね、ありがとうございます。菊池リエで検索していただくと演奏動画とかも載ってるんで、もともとスキルがあったということでね、最初はそれでやっていたんですけど、まあ、僕らが甘えてね、まあ、アシスタントだったりいろいろちょっとご協力いただいた部分も非常に多かったんですけども、いい土台作りをしていただいたなというのが実感でございます。本当にお世話になりましてありがとうございます。リエピファンの方は菊池リエで検索していただければいっぱい出てきますので、ね、はい、ということで、はい、まあこれがね終わりじゃなくて、僕らとしてはね始まりなんで、ここからいっぱいたくさんねプラスライブないしでご協力もいただければと思いますので、
よろしくお願いいたします。よろしくお願いします、はい、皆さん拍手、はい、はい、ということで以上でございます。はい、はいはい、今回のラッキー星座は乙女座。ラッキーアイテムはサックスです。良いお年、良い良いお年勝手に良いお年です。どうもありがとうございます。最後までご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いいたします。